はい、2019年の2月半ばに発売の、オキアノスワイドです。ちょっと今までのオキアノスに比べて、糸巻き量が、2割アップしてます。そして、このリールにいろいろ搭載された新しい機能は、まずここにこう爪の先でこの筋を押さえると開く、これがね開くじゃないですか。これはリーダーの先と止めるやつです、ここね。でなんで爪の先かというと相当強いんですよ。例えば指で指の腹で押さえてもほら出ないじゃないですか。それぐらい強くなってます、これね。爪の先で開くけど指の先だとなかなか開かない。これぐらい強い、これぐらい強いということはここで挟んでるリーダーがなかなか抜けにくいと。それと、まあ、ここらは前と一緒なんですけど、こうスライドしながらロック機構がね、今までロック機構でパーンって入ったけどこれの場合はこっちの状態やったら動かない。表に出してからピッてやると動く。でこれで寝掛かりっきり機能がロックされる、ね、それと、まあ、オキアノス前からずっとそうなんですけど、ハンドルの長さがちょっとこう戻してハンドルの長さが変えれる、こういうふうにこういうふうにこういうふうに工具なしでハンドルの長さが変えれる、長くしました。でドラグ入れた状態でスプール押さえてハンドルを回すとここでロックされる、こうやってロックされていくならもう戻らない。でこれを短くしたいときは戻してこっちにやってやったらここでね短くしてハンドルを曲げる、こういうのもオキアノスの特徴です。それと、この、ワイド2種類あるんですけど、これは HD っていうやつで、いわゆるオキアノスワイドはこれついてないんですけど、それはドラグの数値の設定値が違うんですよ。オキアノスワイドは4キロで、オキアノスワイドの HD は、6キロまでドラグが効くと、そういう違いがあります。それといつものようにオキアノスは親指でこんなことしたいんで、親指でこんなことしたいんでサミングできないじゃないですか、親指はこの仕事するから。だからサミングするときはサミングするときは人差し指でしましょう。糸巻き量も増えて、またいろいろ新しい対象魚にも使えると思うんで、ぜひとも皆さん買ってください。